皆さんこんにちは。静岡県健康福祉部の後藤です。今日は県の大規模接種会場、静岡市の木製会館でオミクロン対応の新しいコロナワクチンが始まるという連絡になります。オミクロン株の対応ワクチンというのはこれまでのワクチンとどう違うのかということですけども、2つのメッセンジャー RNA っていうのが入ってまして、一つは今までの武漢株、従来の株に対する、ワクチンで、もう一つはオミクロン株に対する2つの成分が入っています。ですので、オミクロン株に対する免疫抵抗力の抗体量が 1.5 倍多くですね、今までのワクチンよりもできます。ですので、感染予防効果も期待できるとなっています。また副反応は今までと同じくらいと聞いています。県の大規模接種会場、静岡市木製会館では27日からこのワクチンが打てます。ただ対象者は2回接種を終わった3回目4回目でこれを打とうと思っている方、前回から5ヶ月以上経っていることが必要です。60歳以上の方か18歳以上でご病気がある方、また医療や福祉、教育、警察、消防の仕事をしている方とその家族になります。予約は必要で、接種券も必要です。予約の始まりは、20日の午後2時から、ぜひご検討をお願いします。